Excel を、のデータをですね、入力したものがありますので、これをご覧いただきます。先ほどのテーブル、データをテーブル化したものが一つありますね。で、今ご覧いただいているこの左側にですね、論理、メインモデルって書いてあるのは、今このモデリングしているこの ER 図の図はですね、論理的なモデルです。例えば最終的にオラクルのテーブルにしたいなと思った場合、でもですね、まずは論理、また論理的なですね、モデルを作るということになります。で、この後テーブルを作っていこうと。で、元々のデータをそのままに、特定のカラムをコピーしていって、テーブルを作っていくんですね。で、この後必要にがあれば、テーブル間のリレーションシップを設定するという流れになります。で、正規化の作業を行いますが、多少進んだ状態になりますと、ね、こういうふうに複数のテーブルが表示されてますね。で、各種、いろんなフォーリン、外部キーなどを設定してですね、リレーションが貼られています。1対1やタータイか、1対1タータイ1のですね、リレーションが貼られていますね。はい。で、最終的にこの ER 図はどうなるかと言いますと、こうなります。で、ここで注意だけしたいのはですね、ER スタジオのドメインという考え方です。ここにドメイン、オペレーター ID、コールサインなどが書いてありますが、この中身を見ますと、例えば、コールサインというこの属性は、データ型はバーキャラになっています。文字数ですね。6文字分ですね。桁数は6になっています。で、これを使って各テーブルで、例えばこのコールサインの値は、ドメイン名としてコールサイン割り当てていますので、自動的に属性名、カラム名、桁数などがうまく反映されて、まあ何回も何回も同じデータを入れずにですね、再利用することができますので、非常に簡単に使えます。で、この今見ていただいている論理モデルで、ちょっと目を移しますと、下にですね、オラクル用の物理メインモデルというものがあります。これどうやって作ったかと言いますと、論理モデルを右にクリックして、新規物理モデルの追加を行います。で、ここでモデル名を何か入れて、オラクルか、まあ、SQL サーバーかなどをですね、選択して、今回の場合、オラクル専用の物理モデルを作成しました。論理と物理ですね。で、オラクルの場合、物理モデルに目をやりますと、先ほどのコールサイン。この方はですね、バーキャラ2にマッピングされています。オラクルだと通常、可変調の文字列だとバーキャラ2を使うんですね。このようにですね、論理モデルは最初に作ってあって、その後オラクル用 SQL サーバーはそれぞれの、データベースに合わせたですね、テーブルを、カラムなどを自動的に生成してくれるというわけです。で、今ご覧いただいたのは先に Excel があってデータが、まああってですね、そこから正規化を経てですね、複数のテーブルを作ったというパターンです。で、もう一つはですね、今度は先にテーブルがいっぱいあって、そこから、リレーションなど、テーブルの情報などをですね、起こしたいという場合ですね、新規作成でリバースエンジニアリングを選びます。この時私、オラクルに接続して、テーブルの情報などを取ってくるんですが、ER スタジオ、まあ、他のデータベースツール、ラビット SQL もそうなんですが、例えばオラクルに接続する際には、オラクルのクライアントのインストールではなくてですね、インスタントクライアント、全部いらないんですが、DLL だけあってですね、接続先の IP アドレス、ポート番号などが指定できれば、すぐに繋がってしまいます。9つしかテーブルはなかったんですが、こんな風にですね、外部キーの情報も含めて、テーブルの論理モデルと物理モデルを自動で生成してくれます。で、あとは ER スタジオ面白いのは、この特定の
テーブルだけもうちょっとフォーカスを当ててですね、管理したいという場合にはサブモデルというものがあります。複数のテーブルを選択してサブモデルの作成を選びます。そうするとたくさんあるテーブルの中でもですね、特定の部分だけを抜き出して ER 図として参照することができるというわけです。でも便利でしょ。はい、では次は今テーブルを作って物理モデルも作ってですね、データベースに転換したとしましょう。その後ラビットエスケール XE2 という製品を使って、例えばテーブルに対してクエリを発行したり、まあ、それ以外にもあのユーザー管理などもできるんですが、ちょっと具体的な処理をしてみましょう。ここでもね、先ほど、見ていただいたオラクルのインスタントクライアント DLL だけでつながってますので、余計なそのオラクルのライブラリインストールするとかですね、ということは一切必要ありません。非常にサクサクと動いてくれます。ログインした後ですね、テーブルなどを参照してですね、あ、ちょっとテーブルの数がめちゃくちゃ多かったですね例えば先ほどのスコットのエンプテーブル、あらかじめもテーブルがあるんですが、コードのノードをクリックしますと、もう一度クリエイトテーブル文を起こしてくれます。自動生成というんですか。まあらかじめ作ってしまったテーブルも SQL 文、クリエイトテーブルもないやという場合にもですね、後からクリエイトテーブル文を起こすことができます。ですか。で、テーブルの中身を確認する場合には、右クリックで、セレクト文を投げて、まず確認と。もちろんこう日本語とかユニコードも使えます。面白いのは、例えばこのメニューからですね、ストアードプロシージャー、ファンクションなどを自動生成できる、プロシージャーのセレクト文を選びます。で、そうすると、このスコットエンプテーブルの、にアクセスする、ストアードプロシージャーを作るんですが、パラメータ、入力パラメータと取得パラメータを選択して OK ボタンを押すと、オラクル用のプロシージャーが、ひな型ですけども、自動生成してくれるんですね。で、このままですね、そのまますぐ実行すると、プロシージャーの生成が完了。で、これでですね、プロシージャーを選択して、まあ、デバッグ実行をするんですね。で、そうすると、パラメータなんか入れてくれって聞いてきます。まあ、最初にパラメータ一つ必要なので、例えば3369って入れてですね。で、OK を押します。で、そうすると、システム権限で入っていればですね、スタートポジションの先頭でブレイクポイントが止まります。で、この後、次へと押してですね、スタートポジションのデバッグができるんですね。で、ここで、例えば下の ペインで、インプットパラメーターの値は何なのかとかですね、確認することができると。で、スタートポジションの本当にデバッグがあっという間に可能になるということですね。はい。このまま先に進みましょうか。はい。はい。まあ、結果は1行しか返ってこない。まあ、当たり前ですね。で、こんな風にですね、ラビットエスケールを使いますと、非常に簡単にテーブルの操作や、スタートポジションの作成、デバッグが簡単に行えます。はい。次はですね、DP オプティマイザーという製品です。で、テーブルを作ってデータが入って、スタートポジションを作りました。で、アプリケーションを作った後に、実際に稼働させてみたりとか、テストの段階で、なんか遅いなとかですね、なんか問題がないかな、例えば SQL 文になんか問題がないかなっていうのをですね、確認するには DB オプティマイザーが最適です。この DB オプティマイザーは Eclipse ベースで動いてますので、JDBC ドライバーだけがあればですね、Oracle に簡単に接続してプロファイリングなどを行うことができると。例えばここでプロファイリングを開始します。時間は1時間行うとですね。1時間終わるとプロファイリング結果が溜まってファイルに保存できるんですね。画面はですね、5秒間に1回ぐらい更新してプロファイリングしている最中の状況を確認できます。そうこうしているうちにですね、例えばテスト用の SQL 文を見てみましょう。非常に44行ありますね。金融系だとですね、30行40行ザラということでですね、サブクエリも入っててですね、非常に複雑な SQL 文です。これを実行すると、結果は、今度も1行返ってくるんですが、割と早い方ですね。じゃあ、この SQL 文を、複数のクライアントから同時に動かすように、ロード負荷機能を使ってですね、試してみます。先ほどの SQL 文のファイルを選んで、15セッションで、
同時にエスケルブを投げ続けると。一つのマシンから全て行っているので、ちょっと画面の、表示が遅いかもしれませんが、ご了承ください。今ですね、エスケルブいっぱい投げてます。CPU は一つしかないんですけども、15クライアントからアクセスしてますので、同時に15セッションぐらいのですね、アクティブな、作業が確認できます。色分けされているのはですね、CPU を使っているのか、ディスクにアクセスしているのか、まあ、それ以外なのかと、色分けしてわかります。はい。じゃあちょっと止めますね、もう。はい。で、この結果ですね、後からゆっくり確認することができます。ここからここまで何があったのかなと。でよく調べていくと、オブジェクトの IO でですね、テンポラリーがなんか使われていると。本当に私のこの近くにサーバーいるんですけども、ガリガリなんかディスクにアクセスしてるんですね。CPU 使っていますけども、ディスクにアクセスもしているという状況です。まあ、この青いデータがですね、棒グラフというか、に青いデータがあるとちょっと良くないなということですね。先ほどのこのエスケルブンをチューニングしてみましょう。でどうするかと言いますと、問題になってエスケルブンを抽出します。ありました。で、チューンという選ぶんですね。で、まあ、最初にですね、簡単にエスケルブンのパースを行いまして、この後、このエスケルブン、先ほど44行ありましたけども、もうちょっと書き換え、こう書き換えた方がいいんじゃないかとかですね、ヒント句をこう入れた方がいいんじゃないかというですね、様々なテストケースを自動で考えます。ボタンを押しますね。だいたいこれぐらいあるということですね、可能性としては。まあ、意味のなさそうなものは途中で間引いてですね、くれます。だいたいこれぐらい候補になりそうです。でそしたら、オラクルにですね、問い合わせをします。でこれ、こういうふうに書き換えたらどれぐらい効果があるかっていうのはですね、あらかじめ試すんですね。リザルトカラムでですね、数字のちっちゃいものはですね、一番いいと。今、現時点のデータベースの状態ではということですが。で例えばですね、ダイナミックサンプリングというパターンを使うと、非常にアクセスが早くなると。どんな風に違うのかっていうのを元のエスケルブンと確認してみましょう。44行あるうちの3箇所ぐらいにですね、変更が加わってますね。これで自分で考えたらですね、結構大変なんで、これぐらい簡単にやってくれるとデビューオプティマイザーの使い勝手も、価値もあるかなという気がします。すべて選択してですね、新しいエスケルブンをもう一度試してみますね。で、貼り付けて、もう一回実行してみます。で、そうすると、さっきの、うまくいってくれるといいんですけどね。まあ、何回も何回も実行してると、オラクルもキャッシュ持ったりとかしますので。まあ、デモンストレーションとかする場合にはですね、毎回毎回結果が違ったりするんで、まあ、ドキドキするんですけど。まあ、先ほどとちょっと図が違いますよね。CPU の緑色が増えてます。変わってですね、青色、ディスクアクセスが減ってます。テンポラリーなんか使わなくなったんですね。インデックスをうまく使うことによってですね、ヒントインジェクションを使って、非常に CPU をうまく活用できているというか、ね。で、今日ここでご紹介しましたのは何かと言いますと、Delphi C++ Builder、それから RAD Studio ですね、最新バージョン XE2 というのキャンペーンをやっているんですけども、11月から新たにこのキャンペーンに1個おまけといいますか、追加のサービスが加わりましてですね、これ製品購入しますと、エディションによってそれぞれ使える、追加で使えるデータベースツールというのがあります。で今日ご紹介しました、Rapid SQL、Stored Procedure のデバッグとかやってましたね。これがプロフェッショナル版で使えます。それから、Enterprise 版だと、Rapid はもちろんなんですが、これに DB Optimizer のデベロッパーエディションですね。これがさらに加わってくるということです。アーキテクト版ですと、これにさらにチェンジマネージャーがついてくるんですけども、アーキテクト版そもそも ER スタジオが入ってますから、ER スタジオの部分も使えますよということですね。開発ツールから入った方でもですね、ぜひこういったデータベースツールにちょっと触れていただければなと思っておりますので、ぜひこのキャンペーンをご活用ください。はい。